い、皆さんおはこんにちは、はラニです。ということで今回もファイナルファンタジー7実況プレイ星に響くのねとパート10をやっていきたいと思います。ストーリーを進めていく前に皆さんにちょっと報告がありまして、レベルの方をね少し上げておきました。エアリスレベル7だったんですけれども、とりあえず10になるまで上げました。戦闘に時間をあまり取られたくなかったので、はい、なるべく強い方がいいかなと思って、はい、それでレベル上げの途中にリミット技が2人とも増えまして、ちょっとご紹介したいと思います。まずクラウドは敵一体を攻撃、さらに麻痺の効果ということで強斬りを覚えました。次に戦いの時に使う機会があったらお見せしたいと思います。はい、では次はエアリスは、敵全体の魔法を封じてストップ、邪気封印ということで、クラウドもエアリスもちょっと追加効果がねある、はい、リミット技なのでかなり使えると思います。なのでこれからもどんどん使っていきたいと思います。はい、じゃあそれじゃあ進めていこうかな。はいはい、で実はこれ収録するの3回目か4回目なんですよ。ですね、もう収録中にね、なんかうちのワンコがもう騒ぎ出してワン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 言ってたので、もうね、後で確認したらその声が入っちゃってたんですよ。なのでもうこりゃちょっとダメかなと思ってもう一回撮り直したり、もう近所の工事の音が入ってきたり、もうなんか収録始める前は全然静かだったのに、収録始めるとみんな騒ぎ出すというね、もうこれは計画的犯罪なんじゃないでしょうかと昨日疑ったんですけど、はい、もういいですもうやっておきます。もうはい、じゃあ今回はクラウドさんを綺麗に使用作戦ということで、はい、だいたいねもう場所、アイテムの場所覚えちゃったんで、もうサクサクやっていきたいと思います。はい、なあお兄さん、男と見込んで相談があるんだけど聞いてくれないかな。はい、言ってみろ。本当か、それありがたい。で、悪いんだけどそっちのお嬢さんちょっとだけ向こう向いててくれないかな。どうして。エアリス、もうすまないねお嬢さん。で、本題なんだけど、宿屋の中に自動販売機があるのは知っているか。俺はあの自動販売機で何を売っているのか気になってしょうがないんだよ。ちょっと女性には頼めないものらしいんだよ。え、自分で買いに行けって。うん、実は宿屋のやつと喧嘩しててね、行きにくいんだよね。まあ頼むよ。はい、引き受けましょう。どうかありがたい、頼んだよ。もういいの。はい、ということでね、もうこれを見るのも3回目か4回目ということで、はい、もうねサクサクやっていきたいと思います。へこみませんよ、もうこんなことでへこんでたらもうやっていけないと思うので。はい、で自動販売機というのはこれなんですけど、このままではちょっとね買えないので、はい、ここに一泊することになります。はい、これのことかということで、200ギルのものを手に入れたいと思います。ありがとうございました、またいらしてください。はい、ということで、さっきの、あ、間違えた、マテリア屋さんに届けに行きたいと思います。これ本当に気になる、何これ、肉じゃが、前回肉じゃがって言ってましたね。カレーかもしれないですねあんまり変わらないか。はい、クラウドを持ってきたぞ。お、本当か。あ、もうエアリスは察しがいいですね、空気読めますね。で、何だった、気合なんて読むんでしょうね、これ本当これね、もう3回4回やっても分かりませんでした。はい、誰か、はい、リスナーさん教えてくださると嬉しいです。はい、気合なんとかドリンクゴールドセットか、あいつめきっちり商売してやがるぜ、負けてられんなこりゃ。お兄さんありがとうよ、やる気になってきたぜ、気持ち程度だけどもらってくれよ。はい、ということでキーアイテム、ダイヤのティアラを手に入れました。
いつも思うんですけど、この人は何の上に乗ってるのかがちょっと謎です。テーブル？椅子？まあまあ、どちらにしてもお店のくせにちょっと態度悪いんじゃない？はい、前回も言いましたね。はい、じゃあ次は蜂蜜の館に入っていきたいと思います。やっぱり踏ん切りがつかねえや。これあげるよ。これがなきゃ入れないからな。蜂蜜の館会員カードを手に入れた。はい、この会員カードがないと中に入れてもらえないので、はい、この辺の人はもうみんな無視して、あ、違う違う、入ります。お、右手に輝く会員カード、どうぞお通りください。ここに女装に必要な何かがある。俺にはわかるんだ。ふーん、そうやってごまかしますか。行くぜ。はい、クラウドさん、いつになくテンション高いですね。あまり見たことがないんですけど。はい、入っていきます。お、お客さん、早く早く。ということで、もうこの中もね、3回4回と入りましたよ。もうしつこいかもしれませんが。で、目的のものを手に入れたいので、ここは使ってるんですよ、他の人が。ここも使ってて、ここは、後で入りたいと思います。で、ここが空き部屋なので、この部屋を使いたいと思います。空いてるようだな。この部屋にするか。この部屋に決めたよ。はい、決めたら、あとはお部屋に入るだけよ。もう気持ちは変わらない？はい、何度も言わせないでくれ。ここちゃや、やだ、きっと乱暴な大きくね。はい、どうぞ。ありがとうございます。おっと、入れない。あ、入れた。はい、中に入ると耳鳴りのようなものがもう一回じゃない、聞こえてきます。はい、あんたなのか。こんなところで何してる。そっちこそこんなとこで遊んでていいのかい。いつでも頭抱えてれば問題が解決するとでも思ってる。やだ、お客さん大変。誰か来て。はい、ということで倒れてしまうクラウド。目の前にいたのはもう一人のクラウド、それとも幻覚。はい、わからないんですけども、遠くから眺めてるだけじゃ何も変わらないって気づいたんだろ。何言ってる。動き始めたみたいだよ。何が。ほら、目を覚まして。はい、意味深な言葉が多いですね。おみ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 、タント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 ンと、ツンツンチクン。いて、クラウドの HP、MP が回復した。あ、ありがとうございます。目を覚まして。目を覚まして。痛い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 。そんなビンタしたら痛いよ。音が痛かったよ、今の。ふぅ、よかった。ムッキーさんって言うんですね、この方。坊主倒れちゃったんだって。ダメだダメだ。緊張しちゃいかんな。これは、どっちでもいいのかな？あ？まあ、青春は長くて短し。次頑張んなさい。もう時間だ。じゃね。はい、ムッキーさん、ありがとうございました。ちょっと起こし方はかなり過激だったんですけど、はい、助かりました。ごめんなさいね。いろいろと大人の事情ってもんがあるのよ。これお詫びの印、大切に扱ってね。はい、キーアイテム、ランジェリーを手に入れた。このランジェリーがね、ちょっと欲しかったんですよ。こんな布切れを俺が、全くどうかしてるな。さっきここに入るまでノリノリだったじゃないですか、クラウドさん。あのクラウドさんはどこへ行ったのか。はい、じゃあこの部屋に入っていきたいと思います。はい、で、実はここでお化粧してもらえるんですね。女装するとなれば入念な準備が必要だ。ここならお化粧できそうだ。はい、ご丁寧にもお化粧というところが少し可愛いんですけど、はい、化粧してもらいましょう。頼みがあるんだ。俺にも化粧してくれないか。ぬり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 。はい、お化粧完了のようですね。ちょっとこのままじゃグラフィックではわかんないんですけど、はい、多分できたと思います。ふっふっ。はい、皆さんに笑われちゃってますね。もう本当に綺麗になったのか。ちょっとリメイクとかして綺麗なグラフィックで見れたらちょっと面白そうですね。はい、じゃあエアリスを
助けて、ちょっと男の人に絡まれてるので助けていきましょう。キャッカラード。はい、じゃああとは親父さんに頼んでいたドレスとカツラを手に入れたいと思います。今回はキーアイテム収集で終わっちゃうかなと思うんですけど、はい、まずはドレスをいただきましょう。よう来たな、できとるよ、早速着てみなさい。キーアイテムコットンのドレスを手に入れた。はい、ありがとうございます。はい、クラウドさんがとりあえず試着してみるようですね。てかあの試着室めっちゃ狭そうなんですけど本当に大丈夫なのか。これどうやって着るんだ。うわ、何をするんだ。やっぱりちょっと変、カツラ必要だね。うむうむ、そうだろうと思って知り合いに話をしておいたんじゃ。男男男とかいう看板を出してるジムがあるじゃろ、そこにあんたと同じ趣味の人がいるんじゃ。彼に相談してみるとよいじゃろう。同じ趣味。エアリス、親父さんにどんな説明をしたんだ。はい、ということでね、クラウドさんは聞いてなかったので、女装したいなんて彼が言ってるよっていうのは知らないんですね。いいじゃない、なんでも。ドレス綺麗だしね。はい、それでは早速カツラをいただきに行きましょう。はい、もうね、この辺はもう覚えてるのでサクサク進んでいきます。はい、ではこの方に話しかけます。あなたね、可愛くなりたいのは。可愛く、そうなの。それでカツラなんだけど、聞いてるわよ。でもただってわけにはね。うおお、兄貴、可愛い格好に、可愛い格好は兄貴を極めたもののみができるんですぜ。ちょっと何言ってるかわかんないんですけど、そういうことじゃ。ということでわしらと勝負じゃ。そうね、こいつらとスクワットで勝負しましょう。ヨーガスって何？ヨーガスって何ですか？わしらがコテンパンにして差し上げますぜ。もしかしてあんたは綺麗なお兄さん？今頃何言っとるんじゃい。兄貴はそれはもう、あんたいいからこっちへ来なさいよ。じゃあルールを説明するわね。構えから四角ボタンでしゃがむ。しゃがみから×ボタンで立つ。立ちから丸ボタンで構え。四角×丸と順番に押すのよ。はい、わかりました。30秒でこなした回数がこいつよりも上だったらこのカツラをあげるわ。絶対に負けないっすよということで、はい、私も負ける気はありません。頑張ります。兄貴のカツラはわしらのもんじゃ。やかましいわね、こいつ。ぶっつけ本番っていうのもかわいそうだから練習する？いや、ぶっつけ本番で行こうかな。はい、行きます。じゃあ本番やるわよ。本番始め。もしかしたらこの辺はあれ、あ、やばいやばいやばい、あの、なんだっけ、あ、集中しててできないよ、やばい。2倍速になってるかもしれません。頑張れクラウドさん、頑張れ。あ、頑張れ。こいつが15回であなたが18回ね。あー、よかった。ちょっと危なかったかもしれないね。あんたすごいね。約束通りこれをあげるよ。キーアイテムブロンドのカツラを手に入れた。はい、ありがとうございます。兄貴悔しいっすよ。むちゃむちゃ悔しいっすよ。おー、強い。さすが兄貴ですね。やかましい。負けたあげくにメソメソすんじゃねえ。うー、兄貴の鉄拳は骨の髄まで痺れやすぜ。はい、この中の誰よりも男っぽいんじゃないでしょうか。かっこいいですね、兄貴さん。いや、綺麗なのかな。はい、ということで、多分これでもう必要なものは集めたと思うので、早速変装、いや、女装したいと思います。揃ったようじゃの、早く着てみせてくれ。はい、それでは着替えましょう。着替えるの、覚悟を決めた。はい、着替えてる音が聞こえますね。
ほう、これはなかなかどうして新しい商売になるかもしれんぞ。そうだね、やってみようか。あんたたち面白いものを見せてもらったよ。親父もやる気出してくれたし、そのドレスの代金はサービスしとくよ。おしとやかに歩いてね、クラウドちゃん。何がおしとやかにだ。クラウドちゃんかわいい。でもいいな、それ。ね、私に似合うドレスない？これはどうでしょう。いやいや、こっちの方がいいぞ。親父何言ってんだよ、これがいいって。何を言っとる、こっちだよ。あ、私これがいい。てか、やっぱりあそこにあるのドレスなんですね。やっぱりクラウドさんに合うサイズがなかったのか。え、ちょっと着替えてくるね。クラウドさんよく見たらこれ三つ編みじゃないですかね。覗いちゃダメよ。はい、エアリスも着替えてますね。どう、似合ってる？はい、すごく可愛いと思います。可愛いエアリス。もう可愛くないな。はい、それでは早速ドン・コルネオの屋敷に行きたいと思います。あ、でもどうしようかな。今回はキリがいいのでここで終えたいと思います。はい、やっぱりちょっと歩き方も走り方もおしとやかにしてるんじゃないでしょうかね。ちょっと歩きにくそうな感じもするんですけど、はい、それじゃあ一旦ここで切りたいと思います。ファイナルファンタジー7実況プレイ、星に響くノネットパート10、実況者はラニでお送りしました。ご視聴ありがとうございました。次回も見てくださると嬉しいです。それでは失礼します。